これ僕はK の靴実際使った靴なんですけど、履いてきちゃったんですけど。すごい。荷物なんだ、履いてきた。はい。足音を僕は普段外側から内側へ回すみたいにこういう感じでやるんですけど、K の足音はまあ普通にそういう感じだったんですけど、重い足音をやるときにサッパーみたいにこっちの内側だけでやるんですね。こうやって。ちょっとこのやり方と違いが分かりにくいかもしれないですけど。でも分かります。で、それにサッパーの場合はもうこのベースだけこれも足して、これももうフォーリーの定番ですけれども、K の犬ですね。ペーパークリップを留めた手袋ですけど、はい、はい、これで家の後ろをついて歩く。ワンちゃんもね、かなりいい味を出してました。出してました。はい、これはセーヌ川っていう車を拭いたりするはい、布ですけれども、水をたくさん含むのでぐちゃぐちゃした音になるんですけど、はい、これはレプリカントの誕生の時に人工3頭から生まれてくるレプリカントにはこれとすごい、これとね、これと実はですね、さらにちょっとスペシャルなのを足してまして、ローションをね、はい、これはごめんなさい。これを実は僕は体中に塗ってこうやったんですけど見苦しいのでちょっと実演はできませんけど、これもフォーリーのお決まりですけど、片栗粉が入った袋ですけど、これで雪の音を見ます。僕はこれを補助的に使うんですけれども、足音の方は砂の上にシーツを塗ってやるんですけど、それに後からこれを足すことで雪の上をこう踏みしめる。これはね、映画中ずっと雪がびしょびしょな雪ばっかりなんですよね。ちょっと濡れただけの雪が多いんですけど、ラストシーンだけこういう雪なんですよ。でなんかすごく冷たい雪の中でね、ケイロデカードのああいうのもすごくそういう象徴的なね、2人がどれだけその雪の冷たさとかを感じてるのかも、デカードの T シャツだし、そうですね。その冷たさを感じてるのかどうかもわからないし、ケイは実はデカードに対して父のぬくもりを感じたかったみたいな。でもそうすることなく雪の上に横たわってという、なんかシーンもね、すごいなんかドキドキしながらやりましたけど、すごく大事だなと思って。レイチェルを使ったと思うんですけど、僕ハイヒールを履かないんですよ。前はやってたんですけど、足が27センチ。ハイヒールも見つけるの難しいし、ハイヒールだとちょっとね、コントロールがしづらいというのがあって。ハイヒールってね、本物のハイヒールって実はそんなにカッツンカッツン言わなかったりするじゃないですか。結構ね、ゴツゴツ言ったりしますよね。映画の中でカツンカツン、これカツンカツン言う男性靴の方が、この方がコントロールがしやすい。ラブを